はい、皆さんこんにちは、ワネルウィルビーシです。では今回は新ギレンの野望復活のララ続きをプレイしていきたいと思います。歴史介入ポイントを使ってララを復活させて、逆襲のシャアシナリオで完全エンディングを見ていこうという企画になっています。前回はですね、フィフスルナを地球に落とす地球寒冷化作戦、この第1弾を発動し、アムロとね戦ってきたというところまでプレイ、させていただいています。で、今回はその続きですね。では早速始めていきましょう。まず特別作戦なんですけど、今行えるものはありませんので、このまま時間を進めていきたいと思います。報告します。サイド2のレーザー攻撃です。はい、サイド2のレーザー攻撃、これも逆襲のシャアの中で少し描かれてましたよね。まあ、劇中ではロンドベル隊を支援する形で地球に落下を始めたティフスルナに対して、サイド2からね、レーザー攻撃を行うんですが、ネオジオンのね、勇士と思われるものが天柱だみたいな形で、それを阻止するシーンがあったと思います。まあ、ここでは情報レベルを上げていたことによって逆にネオジオンがこのコロニーレーザーを手に入れたというシーンになっています。ギュネ下がれ、そうせい、自分に構わずに。ギュネの機体にサイコフレームが使われていたな。何とかしてアムロに渡すことができれば対等な条件で戦えるようになるというものだ。アムロにサイコフレームを渡すべきか。はい、これは劇中にはなかったシーンですね。まあ、実際にサイコフレームを直接アムロに機体ごと渡そうと、まあ、そういう内容だと思います。ギュネイの役と動画を、まあ、廃棄というか放棄するかどうかというところですね。で、ここ実は完全エンディングを見るための条件になっていまして、サイコフレームを渡すか否かはイエスを選択しないと完全エンディングにたどり着けませんので、ここはギュネイの役と動画を放棄、アムロに渡しましょう。お前の機体は交代不能だ、降りろ。え、大丈夫であります。無理だ、外から見ると分かる。コンピューター表示を当てにするな。自分はコンピューターなど当てにしていません。言うな。ナナイ、私だ。ギュネイの回収に成功した。しかし奴の機体は損耗が激しく息せざるを得なかった。何か問題はあるか。いい、よし、これより帰還する。回収を頼む。あんなものしか使えないアムロに勝っても意味はないのだ。はい、これでギュネイが役と動画を使えなくなってしまったんですが、すでにシャアはナイチンゲールに乗っていますので、実はサザビーが空いているという状況です。なのでこのサザビーにギュネイを乗せていきましょう。では続いて、ロンドベル隊ですね。まだいくつか確認できますので、このロンドベル隊を潰しておきたいと思います。開発部より新兵器の開発が終了したと報告がありました。開発部の報告をご覧になりますか。ギラズールの開発が完了してます。これで量産機はギラズールに切り替えていくか、このままギラ動画を使い続けるかはね、検討しておきたいと思います。総帥、フィフスが地球の重力圏へ突入しました。作戦は成功です。そうか、ロンドベルはどうしている。撤退を開始しました。追撃を断念したようです。よし、紹介中の部隊にも撤退命令を出せ。これより次の作戦に移行する。はロンドベルによる必死の抵抗も虚しく、フィフスルナは地表へと落下し、ナサは消滅した。だがすでにネオジオン軍は新たな作戦に着手しようとしていた。
シャアの計画はまだ開始されたばかりだったのである。報告します。連邦政府との会談へ向かう送迎船の準備が整いました。送迎船からロンドベルの注意をそらすための陽動作戦もまもなく開始されます。総帥、兵の士気高揚のため作戦前に演説をお願いいたします。ああ、フィクスルナ落としの作戦はネオジオン軍としては初めての艦隊戦であった。この作戦で諸君らの働きを見せてもらい感動している。本日はこれらの作戦の締めくくりとして追撃するロンドベルの艦隊に陽動をかけてもらう。単純な作戦ではあるが、無事任務を果たしてスイートウォーターに帰投してもらいたい。以上。結構です。これでは道化だ。いや、ネオジオンの総帥としてイメージ作戦をしませんとな。はい。まずフィフスルナは地表に落下、ラサを壊滅させたという情報です。続いて追撃してくるロンドベル隊に対して陽動作戦を行うと。ここまでは劇中と同じ流れですね。唯一違うのはロンデニオンでの和平会談、これにシャアが行かない、ここがね劇中と違うところになっています。フォレスト、良い知らせを期待しているぞ。お任せください。これよりロンノベル陽動作戦を開始する。モビルスーツ隊は私に続き艦の前、しばらくの間敵の目をこちらに引きつける。はい、ロンドベルの陽動です。はい、ではシャアはね、陽動作戦で、ロンドベル隊に攻撃を仕掛けているんですけども、スイートウォーターも敵の攻撃にさらされてまして、現在スイートウォーターの防衛戦を展開中です。でその中で敵がですねリゼルを投入してきているっていう状況ですね。まあ、リゼルまで来たかっていう、ちょっと危機感を感じてますが、ここは既存の部隊でなんとか撃破をしていきたいと思います。で、ムサカをですね、ちょっと作っている途中でして、まあ、ムサカと、あとモビルスーツ隊は、やっぱギラ動画ですね。これを作っておきます。これでなんとかスイートウォーターを守りつつ、ロンドベル隊をしっかり、陽動していきたいと思います。で、今、陽動作戦中はですね、ギュメイが、交渉会談に出る要人たちの護衛として、いなくなってしまっているので、サザビーの方にはエリアが乗ってもらってます。なので一応ファンデル攻撃はできるという状態にしてあります。もう本当に人材が乏しいネオジオン軍側なので、貴重なニュータイプ人材をね、うまい具合に使っていかないと人材が枯渇してしまいますからね。なのでキュベレイには今誰も乗っていないっていう状態ですね。アルパージールにララ、サザビーにイリアという人材です。でレズンはレズン専用ギラ動画に登場中。ここで7位のレウルーラが少しダメージ増えてますね。報告します。月方向から敵新型機が飛来しました。ガンダムタイプのようです。ガンダムタイプ、何者だ。月方面から新型機、ここからだと何者かは分かりませんが、劇中ではここでアムロがねアナハイムからニューガンダムを受領して戻ってくるっていう劇中のシーンがあるので、
おそらくニューガンダムアムロがやってくるんじゃないかなと思われますね。7位はちょっと下げて回復します。シャアは前に出てファンデル潰しましょう。ここにいるな。これはハイニューガンダムだな。ハイニューガンダム相手にどこまで戦えるんだっていうね、ところはありますが、まずは守りを固めておきましょう。スイートウォーターの防衛戦はなんとか肩がつきそうですかね。アルパージールも出して敵を殲滅しちゃいましょう。スニートウォーターの防衛戦はなんとかなりそうなんですが、今度は暗礁中域にもね、ロンドベル隊が迫ってきているので、今度はロンドベル隊をこの暗礁中域で迎え撃つために、どうしようかな、サザビーを戻しましょうか。サザビーとムサカを戻してこの防衛を行っていきましょう。で、このスイートウォーターに関してはアルパージールに任せます。総帥、会談の出席者を乗せた小型艇がロンデニオンに到着しました。陽動作戦は成功です。これよりスイートウォーターへ帰還します。総帥も至急お戻りください。了解した。あとはオルストたちがうまくやってくれることに期待しよう。はい、一旦ですね、ハイニューガンダムが出てきてドキッとしたんですけども、陽動作戦成功ということで、敵部隊引き上げていきましたね。やっぱりスイートウォーターの方に部隊を戻して、というか、まあ、サザビンも戻して、ここで敵を撃滅していきましょう。ここでもやっぱりアルパージールのこのパンネル攻撃が絶大な威力を発揮してくれるので、すごく助かりますね。サイドワンコロニー、ロンデニオン、地球寒冷化作戦の成否を左右する重要な会談が今まさに開かれようとしていた。ネオジオンはアクシズを連邦から譲り受ける代わりに、自らの艦隊をルナ2で武装解除する約束を交わす。だがこれは部隊を接近させるための方便に過ぎなかったのである。総帥、ロンデニオン会談は成功に終わりました。連邦政府の役人どもは我々が武装解除に応じると信じ込み、アクシスの譲渡を認めました、はい。まあ、実際にはこのロンデニオンではシャアも出席して、会談の後アムロと遭遇し、クエスがシャアと共に去っていくっていうね、劇中の、まあ、イベントがあるんですけども、ここではシャアはロンデニオンには出向かず陽動作戦に専念、ホルストラが代わりに会談を成功させてくれたというイベントを今ご覧いただきました。では、まあ、シャアと7位に関してはですね、ここからルナ2、ここを目指していきましょう。報告します。ギュネイが戻ってきているはずなので、ギュネイにサザビーに乗ってもらうか、このままエリアがサザビーに乗ってもらうか、キュベレイも空いてる状態なので、
誰がどこに乗るかっていうのはね、ちょっとそろそろ思案をしておきたいと思います。イリアをこのままサザビーに乗せて、キュベレーに、ギュネイに乗ってもらいましょうか。役と動画も余ってる状態なので、このままね、一旦ニュータイプを、できるだけニュータイプ専用機に配置して、クエスが参加したら、役と動画を与えましょうか。スペースノイドの自治権を地球に要求したとき、父ジオンはザビ家に暗殺された。そしてそのザビ家一党はジオン公国を語り、地球に独立戦争を仕掛けたのである。その結果は諸君らが知っている通り、ザビ家の敗北に終わった。それはいい。しかしその結果、地球連邦政府は増長し、連邦軍の内部は腐敗し、ティタンズのような反連邦政府運動を生み、ザビ家の残党を語るハマーンの長領ともなった。これが難民を生んだ歴史である。ここに至って私は、人類が今後絶対に戦争を繰り返さないようにすべきだと確信したのである。諸君、自らの道を開くためあと一息、諸君らの力を私に貸していただきたい。そして私は父ジオンのもとに召されるであろう。素晴らしい演説でした。兵たちの士気も大いに向上しております。ロンデニオン会談の成功により、連邦軍は我々がルナ2で武装解除すると本気で信じ込んでいるのです。警戒が手薄になっている今ならば、攻略作戦を発動せずともルナ2へ部隊を侵入させることも。はい、ルナ2とアークシズの制圧戦が開始できます。まあ、ルナ2はね、今のイベントでもご覧いただいた通り、ルナ2でネオジョン、シャアの艦隊が武装解除するという、まあ、偽の和平会談の結果を受けて、シャアの艦隊の約半分ぐらいですかね、ダミーを含めて、出撃をしてこれを一掃するという戦いです。同時にアクシズを制圧してこれを地球に落とすという作戦もで、劇中ではほぼ同時に描かれていたと思います。これらの作戦を行っていこうというフェーズに移っていきましょう。では、今回は一旦ここまでにさせていただいて、次回ですね、ルナ2の攻略戦、そしてアクシズの制圧戦、行っていきたいと思います。